10歩歩いた歩数です。7日皆さん最低の金利は実際に東日本大震災の前、猫の異常行動について調べたデータがあります。700匹余りの猫を調査した結果、震災の10日前には猫の行動にあまり変化は見られませんでした。これが現状ではないかと太田教授は考えています。実はこうした異常行動は1995年の阪神・淡路大震災でも見られました。阪神・淡路大震災落ち着きがなかったといったことを目にしたとの声が寄せられたのです。また別の調査でも猫のおよそ40%が地震発生前いつもとは違う行動をしていたことが明らかになりました。なぜ猫はこのような異常行動を取ったのでしょうか。さらに猫以外にも異常行動を起こす身近な動物がいるといいます。犬ですと狼に近い品種の方がその可能性が高い。脳から飲んでいるかったり私は犬も電磁波の影響を受けると考える太田教授。左右される動物は犬や猫以外にもいるといいます。向かったのは静岡県富士宮市。建物に入ってみると、そこにそもそも酸の匂いというのはストレスを受けると高くという感じで、おそらくその電気が何人が昨年発生した震度4以上の地震は